皆様こんばんは。本日は LJL2022 スプリングスプリットデイ10の模様をお送りしております。さあゲーム2ではラスカルジェスターが勝利いたしました。さあそれではゲーム2振り返ってまいりましょう。レボルさんいかがでしたか？やはり両チームの強力な AD キャリーを生かす戦いになっていきましたけど、はい、最終的にはラスカルジェスターの方がじわりじわりと勝っていって、はい、あとオブジェクトファイトのところの人も高かったなという感じがしますね。やっぱりこの AD キャリーのダメージ差が、そのまま勝敗につながっていったのかなという感じがしましたね、はい、あとちょっと見逃せないのがシークレス選手のタムケンチが結構ダメージ出てるじゃないですか、はい、出てますね。ここはやっぱり Q の精度の高さといったところが非常に大きかったと思いますね。それが結構ネモ選手に刺さっていてやりづらそうにしていたなというシーンもありましたね。ドラフトのところでいうとやっぱり AD キャリーどうするのというところの選択というのが注目だったんですけど、ジンクスを抑えることができて、そしてしかもそのジンクス早めに抑えた上でなおかつ強まる嵐という時間が経てば経つほど攻撃力が上がるルーンを選択していたというのもあって、30分までに一方でそのアフィリオスを使っているハイブリッド選手はそのルーンを選択していなかったんですよね。なのでその強まる嵐の差というのもあって30分以降のところでジンクスのダメージがとてつもなくなって高くなっていたというところも大きかったですね。そしてその最後の決め手となった集団戦のところで勝敗を分けたポイントとしてワードがとても重要だったんですよね、はい、そこをちょっと見ていきたいなと思うんですけど、もう CGA がドラゴンスタック3つ、次4つ目ドラゴン取れば かなり強力になって、ドラゴンバフが手に入るというタイミングで CGA もそれが分かっているのでここで勝負しに行くんですけど、これ相手裏見ていただければ分かるんですけど、ラスカルジェスターコントロワード大量に買ってますよね、CGA 全く買ってないんですよ。本当だ、ここが結構大きかったですね。でここでにらみ合いのところからシークレス選手がワードを置きますポッと、でそれしっかりとカイト選手が把握してるんですよ。ただしこのワードを消せる選手がネモ選手しかいない。ただしネモ選手はポジションアドバンテージを取るためにドラゴンの方にカードを寄せなきゃいけない。ここが結構影響しましたね。でここでポジションを寄せているところも生かしてスレッシュのランタンでにらみ合いのところからハイブリッド選手を回収してドラゴンを取りに流れにするんですけど、ワードを映ってますからジンクスがここでポークできる、見えてましたからね、この視界への意識の差というのがこのドラゴンの獲得というところに大きく影響しましたね。これでもう体力のアドバンテージ作ってポジションアドバンテージも取り返しましたからドラゴンラッシュして4つ目取れると完璧でしたね。CGA としてはその集団戦にかけているチームには間違いないんですが、そのオブジェクト前のところの視界への意識の低さというのがちょっと勝敗の差につながってしまったのかなという感じでしたね。いやコントロールワード一つで変わるんですね。変わります。あそこに1個置いてあるだけで、あそこのワードを消せていたら全く違っていたと思いますね。あそこのファイトがまた変わったんじゃないかということでございます。さあ MVP 決まった模様でございます。はい、ゲーム2の MVP は愛野選手となりました。おめでとうございます。投票率としては 77% ということで素晴らしいですね。決まっておりましたね。はい、レブロンさんいかがですか？やっぱりそのオブジェクトファイトのところのナーのゲージの管理、ミニナーでファイトに参加するんではなくてメガナーでいつでもなれるように準備していると、いったところが本当に綺麗でしたね。ゲージ管理、はい、おめでとうございます。さあ続いてはゲーム3となります。バーニングコア VS デトネーションフォーカスミートになりますが、こちらはどこでしょうか？注目やっぱりバーニングコアがサイド選択権持っていて多分レッドサイドを選択すると思うんですよ、そうなった時のバーニングコアのソロレーンのドラフトですよね。やっぱりトップレーンのレイ・ファーキー選手が、なんかもうダリウスやったりルンダメアで暴れたりとかもう予測がつかないので本当ですよね。そこのドラフトのところでバーニングコアが裏をかけるか、一方でデテンションウォーカースミーがどこまで対策できるのかといったところが注目だと思いますね。はい、皆様その辺に注目してご覧ください。それでは参りましょう。ゲーム3まもなくです。さあ続いてはゲーム3バーニングコア VS デトネーションフォーカスミーの試合の模様をお送りいたします。さあこちら現在3位のバーニングコア対、未だ無敗のデトネーションフォーカスミーの試合となります。それでは早速ゲーム3のスターター確認してまいりましょう。まずはバーニングコアのスタータートップレイファーキー、ジャングルフローレス、ミッドダイス、 AD キャリーユーヒ、サポート藤本となっています。続きましてデトネーションフォーカスミのスターターです。トップエビ、ジャングルスティール、ミッドヤハロン、AD キャリーユタポン、サポートハープとなっています。
さてゲーム3の注目選手はバーニングコアからはレイファーキー、デトネーションフォーカスミーからはエビ、トップ対決注目ですか。そうですね、お互いにやっぱりそのトップレーンのところで、はい、ドミネートしていくタイプのレーナーであるっていうところは変わりないんですけど、前回の直接対決を思い出すと、レイファーキー選手はそこをちょっと一旦避けるような形で、シェンをピックした、まあ、チームのためで、のピックだったとは思うんですけれども、まあ、結果そこを強引に潰されてしまってエビ選手がキャリーしたというようなゲーム展開だっただけに、今回同じようなことが起きるとまた同じようなゲーム展開になってしまいますから、はい、まあ、バーニングコアレイファーキー選手としてはまずエビ選手との1対1っていうところを最重要視しなければいけない。エビ選手からするともう一度レイファーキー選手を潰して、しっかりとゲームをキャリーしていきたいというところは考えているでしょうね。まあ、実際にスタッツを見ても、はい、まあ、レーンのところのスタッツが圧倒的ですからね。エビ選手はちょっと今シーズンのエビ選手非常にこう勢いに乗ってますよね。しかもチャンピオンの選択も自由自在だなという印象もありますから、ここを誰がまず止めるのか。結構なんかレイファーキー選手って、はい、まあ、オラオラ系のチャンピオンを使ってるのでかなりこう強引に仕掛けてくるのかなっていう印象もあるんですけど、結構そのマッチアップ対面のチャンピオンに対する対策をしっかりと基本的な部分を逃さないっていうのはレーナーかなっていうふうに思ってて、逆にそこをエビ選手がこのマッチアップ同士ならこのスキル打ったらこのスキル打ってくるでしょっていう読みで外して、なんかこうセオリーを外して有利を取っていってるなっていう印象もあるので、結構レイファーキー選手からすると意表をついていかないとエビ選手には勝てないのかなというふうなところも感じてしまいますね。まずはそのチャンピオンピックからちょっとその意表をつくことができるかっていうところ気になってきますけれども、LJL2022 スプリングスプリットワンピック、パワードバイマウスコンピューター、マウスコンピューターのゲーミングブランド G チューンとともにお届けいたします。ブルーサイドバーニングコア、レッドサイドデトネーションフォーカスミーです。サイド選択機はバーニングコアが所有しており、ブルーサイドを選択しました。そう、こちらブルーサイド選択少し意外かなという。そうですね、まあ、そのドラフトの意外性というところを言いつきたいのであれば、はい、レッドサイドの方がいいんですけど、レッドサイドを取るとバンがどうしても難しい。ファーストピックで、トリンダミを取られてしまうとかっていうところにも前回つながりましたし、であればファーストピックの優位性っていうのを生かせるブルーサイドの方がいいだろうっていうことのようですね。さてそのファーストピックジンクスからスタートしていきました。まあ、フォーカスミー相手に何を優先してバンしなければいけないのかって本当に難しいですよね。グエン、エイトロックス、ライズとバンをしてきているバーニングコアです。トップレーンの1対1のところをしっかりと見た上で、相手にトリンダミア、ゼリー、重要なチャンピオンをバンさせているっていうのがまずはブルーサイドを取った狙いですよね。さあデトネーションフォーカスミーはジンクスを取られているのでアフェリオス、そしてヘカリブと、ボットレーンのところ藤本選手、レオーナ、今までのところで言うとやっぱりスレッシュだったりタムケンチだったりっていうようなチャンピオンだったんですけど、はい、今回は強気にエンゲージチャンピオン、むしろ採用まで採用。あ、だからこそのグウェン・エイトロックス版なんですね。もう早めに採用取りたいぞというこのファーストバンフェーズだったわけですね。これは意外ですね。となると結構まあもう後半絶対に勝てるフィオラのピックとかカミルのピック、はい、まあ、エビ選手前回はフィオラピックしましたし行ってもいいかなと思いますけど、まずは一旦、トップレーンのチャンピオンは、未だにまだたくさんありますから、スレッシュを抑えておいてアフェリオスを安定させるっていうところを狙いましたね。これなんていうかバーニングコア側からちょっとトップレーンの勝負は回避した形ですよね。になりますね。まあハルブレイカーでインティングサイオンとかしなければですけど、はい、まあ他者ないとは言い切れないですね、はい、まあ、基本的にはタンクのサイオン、はい、タンクでフロントライン張っていくサイオンになると思いますからね。そして、トップレーンがサイオンということなので、ジャングルにダメージを出すチャンピオン出すんでしょということでカーサス版、バーニングコアは、まあ、出されて嫌なトップチャンピオン、さらにはエビ選手一回使ってますからね、フィオラの番です。まあ、当然ですよね。さあデトネーションフォーカスミラスト番です。さらにダメージ出せるジャングラを消してくるかどうか、もしくはミッドレーンのところのビクターだったりっていうところを抑えるっていうのも悪くないですけどね。お、ダリウスを消していく、ちょっとサイオンミッドとかもあるんじゃないかみたいな
考えてますかね。まあ、このタイミングでのサヨンがそもそも怪しいですからね。早すぎる気もしますよね。フレックスチャンピオンなんじゃないのっていうところは考えてますよね。さあバーニコはどうでしょう。これもし当たってたら結構このダリスマン効くんじゃないですか。まあ効きますよね。なんならもうこれジャングルサヨンまで考えてるんじゃないかと思いますけど。さまざまなことを考えられるわけですけれども、まあ、今シーズンのバーニコはこういったちょっとこう変わったドラフトをしてドラフトのところから有利を取っていこうっていうのありますよね。そうですね、うん、なんでちょっと勝負ピックを取るには危険度が高いってことですかね。なので一旦落ち着いたピックにしようよっていうふうに見えますね。トップレーンのピックデトネーションフォーカスミーはなで、先ほどの試合はアイノがナーで素晴らしいパフォーマンス見せてくれてましたから。いやそうなんですよね。ただここに対して、はい、まあ、サイオンミッドに送ってトップレーンに入れるやとかを置いてもいいんですけど、まあ、ナーで超攻撃的に来てないので、うん、もう普通にミッドレーンにルブランを置いて、通常のトップレーンにサイオンを置く構成にしましたね。そしてラストピックでトランドル、かなりなんていうかフロントライン厚めになりましたね。バーニコはとにかく優位選手にダメージを出させる構成に見えますね、うん、あとトランドル本当に低レベル時の1対1がめちゃくちゃ強いんですよね、はい、そこも考えてたと思いますけど。おー、リサンドラ確かにルブラン相手はやりやすいですか。まあ、例のところでは、うん、苦しいんですけど、はい、結局集団戦でやっぱりルブランを動かさないっていうのがカウンターの要素として非常に強力ですからね。ヘカリムもちょっとダメージを出すビルドみたいなのもいけますし、ユタポン選手も今シーズンのパフォーマンスを考えると、まあ、ダメージ不足になるとは思えないですよね、はい、こう見ると両チーム AD キャリーにこうダメージを結構任せたようなドラフトになってますかね、うん、まあ、だからこそボットの 2v2 そこに絡んでいく回数が多くなる、はい、ジャングルミッドの有利、まあどちらが取れるのかっていうのがまずは重要になってきますね。こう全体で連携を取られるとフォーカスミーの方が強い構成になってますね。ただ各自各々で戦っていくとバーニングコアの方が有利を取りやすいマッチアップっていうのが結構多い、そういったイメージですね、うん、さあ改めて両チーム構成このようになりましたが、まあ、まずはその採用をかなり早めに取ってきたバーニングコアっていうところがドラフトとしては大きな山場だったわけですけど、結局それによってナーを取らされてしまってるじゃないですか。エビ選手の今季、まあ、ソロキルを狙っていったりとか、まあ、キャリー系でガツガツいくっていうピックが一つ取れなかったっていう面で採用ピックは成功しているというふうに言えると思います。あとはゲーム内のところでどれだけ、格好撃破していけるのかっていうのがバーニングコア、一方で固まって集団戦、小数戦 2v2、3v3 というところを狙っていけるかどうかというのが、うん、フォーカスミーになってますね。さあそれでは間もなくゲームスタートです。さあ始まりました LJL2022 スプリングスプリットデイテンゲーム3、バーニングコア VS デトネーションフォーカスミースタートです。さあ各プレイヤーのルーン選択このようになっています。まあ、レオナがアフターショックということもあってやっぱり例のところはしっかりと勝っていきたいんだなというのが見えますね。一方ヤハロン選手もギザンドラ、まあ、いろいろ選択肢がある中での電撃、こちらもショートトレードレーン戦での有利を極力つけきられないようにするようなそういう選択になってますね。さてバーニングコアフローレスは、まあ、相手がボットサイドから入ってくる動きを警戒しての立ち位置になります。うん、ただまあ行くでしょうね。これはサイオンですからね。トップレーンある程度犠牲にしてもいい、ヘカリムでもありますジャングラーは。レートインベード行っていいと思いますけどね。見えていない見えていない、あー入れ替わる形で入っていけましたねバーニングコア。あーでサイオンこれブルバフかかってませんか。あーこれはサイオンならではの動きです。いやー古き良き動きになってますね、はい、あこれでブルーバフ自陣のブルーバフと相手のブルーバフ取れましたから3バフコントロールになりますね。ただこれジンクスレオナの出てくる位置が、うん、ちょっとおかしいですから、さらにはサイオンということも加味すると
まあ、ブルワフ取られてるんじゃないかで、ヘカリム、はい、ただサイオンが来てないのでブルワフグロンプ取られてるんじゃないか。そうですね、名探偵スティールであれば、まあ、気づきますよね、当然この異変に。ただ気づいたところでもう打つ手立てがないですよね。そうですね、もうここからフローレスはボットサイド借り尽くして、そして自陣のボットサイド戻っていくわけですから、ポジション的にスティールできることはかなり少ないです。どうしますかね、スティール。カルちょっとクリープ長いですよここから。まあウルフが、ウルフは残ってるはずですから、はい、それを取りに行きますか。もしくはまあカニが湧くまで待つっていうところですけど、基本的にファームすることがなくなったジャングラーが何をするかっていうと、うん、もうガンクなんですよ、うん、ガンクしたいんですけど、当然それを分かってますからね、バーニングコアからしても、うん、特にボットサイドの心配、ガンクが来る心配っていうのはほとんどない中で、トップミッド警戒してればいい、ルブラもブリンクがある、サイオンもな相手にレンガズガズプッシュしていくってことはないはずですから、まあ、ガンクさせるレンガスティール選手にはないですよね。となると一方的にファームの有利をつけたのバーニングコアということになります。なりますね。さあトップサイドのリフトスカトルはスティール抑えましたが、フローレスの動きがここから相手のボットサイドジャングルに入っていく動きですが、藤本ゼニスブレードハープに仕掛けていきます。アウターショック発動、ユタポンがダメージ返していってトレード有料デトネーションフォーカスミー。ただまあ直近でスクライブルーム叩かれてて、はい、なおかつヘカリムがボットサイド来てるのも分かってますから、そんなに。さあどうする、面白いぞ両チーム。ジャングラーボットにポジションを取った。さあ先に仕掛けていったデトネーションフォーカスミー、スティール来ましたがチャージから距離を詰めていってローヘルスの藤本へファーストブラッド獲得はデトネーションフォーカスミー。ちょっと不用意な動きになりましたね。逆にフォーカスミーからするとキャッチすればもう絶対勝てると。体力状況に関しても非常に良かったですし、これでスティール選手も相当救われましたね。そうですね、やることがもうガンクしかないっていう中でガンクできたわけですから、はい、しかもキルも入りましたか。そうなんですよ、ファーストプラット入ってるので、これは願っても見ない形でスティールとしてはゴールドを取り返すことができました。バーニングとコアとしては、うん、まあ、一番受けてはいけないガンクでしたね。フローレスもう一度いったキャセル止めたぞ。さあゼニスブレードを伸ばして当てていきます。クレンズ使ってユタポン時間を作りますが、これは持っていく。おっと、ただミニオンウェーブのダメージをかなりもらっているバーニングコア。フローレスが倒されて 1-1 トレードにしました。デトネーションフォーカスミー、まあ、スレッシュのキルですからっていうところを言おうとしたんですけど、レオナのキルでしたか。そうなんですね、バーニングコアもレオナのキル、まあ、お互いにサポートのキル。ここはフォーカスミーがうまく対応してますね。ミニオンウェーブもそうですし、はい、クレンズのタイミングもイグナイトかかってからのクレンズだったので、できるだけ多くユタポン選手が殴ることもできました。かなりいい対応でしたね。時間もかかってミニオンのウェーブ状況かなりダメージをもらってしまうような時間が長く続いたこともあって、一時トレード。スティールはこの間にファームできてますから、ここもまた救われた形になりました。回復してきましたね。追いつきましたね、スティール。さあスティールリコール、トップレーンのこの 1v1 はレイファーキーも押し込んでスキルも当ててと、いい状況続いてますか。そうですね、まあ、サイオンバースナーのところで、まあ、最序盤はナーもやっぱりレンジのところで苦戦する、レンジが短いのでミニナー状態は柔らかいですし、サイオンのスキルショット当たりやすいっていう部分もあって、まあ、なかなか有利取るの難しいマッチアップなんですよね、うん、レベルが上がってとか装備が揃ってくるとナーガーが返していくマッチアップであるんですが、さてスティールが構えたボットレーン、サイドプッシュ、レオナのフラッシュがない。ハープのフック次第でしょうか。この選手のこのスキルショット入れば、おっと後ろのランタンを置いて絶望の鎖は2人を捉えて、夕日のフラッシュをまずは使わせた地の宣告、復活藤本を捉えていますが、フラッシュを切らせて撤退です。デトネーションフォーカスミー追撃はしません。これで次は刺さりますね。
クレンズはなんとか持ちこたえましたけど、まあこうして一つ一つリソースを丁寧に奪っていくというのがデトネーションフォーカスミです。これだけでもやっぱりバーニングアの各々の強気なレーニング、一体仕掛けてくる動きっていうのを抑制できますから、非常にいい動きになってますよね。しかもこれがやっぱりファームのついでに行われているっていうのがいいですよね。ファームのルートを強引に変更して、例えばこのタイミングでトップレーンに行ってトップレーンの最後のフラッシュを落とさせましたということであれば、ボットレーンのグロンプやウルフブルーバフっていうのを相当放置する形になるので、はい、まあ、ロスが発生しているということになるんですけど、フルクレーンのルートのついでにこれボットレーンのフラッシュが落ちてるっていう状況ですから、スティル選手としてはファームのロスもなく、相手のリソースを奪っただけ、いい動きになってますよね。まあ、それもあって先にレベル6到達スティールですからね、このジャングラー感。ただ1対1はやりたくない。さあレベル6フローレスが入っていく、見つけた、レッドバフキャンセルです。スクラヤブルームを叩いてフローレスの位置を確認します。スティール、トップレーンの状況はサイオンがいいですけど、ミッドレーンの状況が、今のところレハロン選手の方がいいです。リサンドラの方が良かったので無理はしませんでしたね。いや、ここはヤハロンコントロール、おっと視界を叩きに来たところをスティールが狙っていく。ディストーション距離を取ったが、スペクターゾーンオンスロート追いすがる、フローレスのカバーが間に合った。なんとかフローレスはフラッシュを使って生還。スティールの体力はローヘルスになったので、ヤハロンも無理には追いませんでした。メガデスロケットはスティール回避。いや、まだ入ってる、フローレスがもう一度気づけるか。スマイト使った、強烈の柱で手前に寄せられるスティール、これは逃げられない。フローレスがどこまで持ってくる、何度でもやりますね。いや、執念の追撃でしたね。いや、しかし実りましたよ。実りましたね。これは大きいんじゃないですか。レッドバフもスティールしましたし、スティールを打ち取ってますから、ヘラルドにも触ることができます。トップレーンの状況はレイファーキーがいい。いや、ここまでね、ちっこいジャングラーはなかなかいませんよね。スティールとしても面食らったでしょうね。いや、明らかにだってもうミッドレーナールブラの体力もないし、引くタイミングだったんですから。おっと、あ、これの足のゾーニング間に合うか。バーニンコは間に合わないのか。ここから集団戦になっていく。なんとかヘラルドを抑えた。破滅のノックアップを返していって、ヘラルドの瞳はフローレスが取りました。いやー、ギリギリでしたね。いや、なんか今瞳殴れたはずなのに全然、はいはい、スタック消化できなかったので、あー、これは事故ったかなと思ったんですけど。さあゼニスブレードを待っていた藤本が仕掛けていきますが、ボットレーンに一気に降りてくるのはデトネーションフォーカスミ。ただハープにダメージが予想以上に大きかったが、ストップウォッチ使っています。藤本が孤立して、ここはデトネーションフォーカスミが取っていきました。ストップウォッチの存在が厄介でしたね。ちょっと予想外だったら今見ましたね、はい、ただここはうまく、はい、フォーカスミとしてもストップウォッチ使いながら、バーニンコーとしても、おお、スティールが裏を取っているぞ。スピードを上げて夕日を狙う。フラッシュはまだ上がっていない。あれはどうしようもありません、夕日。フォーカスミが格好で撃破されないように固まって、有利作ってますね。チェインゴ伸びた、いいダメージトレードです。ま、ちょっと間がないですね。そうですね。ただこのような形で着実にルベドの方が1対1では有利作れますからね。この後ですよね、ルブランがフリーで動けるタイミングで、バーニンコアとしては少しでもより取りたいと。さあドレイグ周り、視界のコントロールはバーニンコア、フローレス、ヘラルドの瞳もなんとか抑えてますからね。どうしますか、この瞳どこに使いたいですか。まあ、一番はジンクスですよね、うん、ダメージを出せるプレイヤーがやっぱりジンクスしかいないですから、まあ、もちろんルブランもバーストは出るんですけど、 DPS となるとジンクスですからね。ただそれも当然分かってる。さあクレンズ、夕日素早く対応、しかし待っていた横からスティール、スペクターズオンスロート、絶望の鎖が3人に決まった。ユータポンは完全にフリーでダメージを出す。藤本はフラッシュアウト、フローレスが追われていますが、ユータポンが逃さずに藤本も切る。フローレスは懸命に逃げますが、ダイスのカバーは無理と判断して引いていく。トリプルキル獲得はユータポンです。いや、やっぱりもう的確にこのスティール選手が
カバー入れてますよね。しかもスキルの CC チェーンも完璧。まずはクレンズ吐かせて吐いたのを見てからスペクターズオンスロートで追撃で手前に持ってきたところをスレッシュの E でまとめて捕まえると。やっぱりもうジェンクスが来るの分かってますよね。あ、トランドルですね、間違えました。トランドル来るの分かってスティール選手としても待ってる。で手前に寄せてきて全員スレッシュのフレーで持っていくと。レッドチームのダブルキル、闇の中で迷う。いやー、キルの入りところもいいですね。いや、非常にいいですよね。ユタポン5キル目、ゲイルフォースにセレイテッドダーク、これは再現でエーテルチェインですが、スティールが返してくる。ディストーションは間に合った、逃げますがその動きワードにかかっているが、もう一度ディストーションで位置を入れ替えてタイスが逃げ切った。これは素晴らしいですね。これで時間作りましたから、ボットレーン、ユーヒ選手が殴れればいいですが、ヘラルドボットレーンに召喚しましたよ、バーニンコは。殴れる形ができ、おお、月光の祈りを使ってできない。ユーヒを殴、ユーヒがタワーを殴らせないようにゾーニングしましたね、ユタポン。いい動きですね。ん、レイファーキトップを捨ててポットダイブ成功すればドラゴンまで取れるいい仕掛け。リコール、タワーが、いや、ここは外しましたか。狙ってはいたんでしょうが、デトネーションフォーカスミの警戒が上回りましたか。うまくタイミング合えばっていうシーンだったんですけどね、はい、結局スレッシュがこの立ち位置取られると突撃してもランタンで回収されるだけっていうことで、まあ、仕掛けは成功しないだろうということでしたね。ドヤハロンを見つけた、タイミングを見計らってのフローレスの柱ですが、ヤハロン逃げ切っています。レイファーキ抑えましたね。なんでかこのゲーム、はい、バーニングコアとしてもやるべきことをしっかりやろうとしてるんですけど、丁寧すぎて逆にもうフォーカスミーが全部それを読んでしまっているというようなゲーム展開に見えますよね。まあ、まず最序盤のところからこの構成であれば、はい、まあ、ジンクス、レオナを中心に考えてくるだろうっていうところで、ヘカリムがボットレーンのところを重点的に見つつ、でルブランの一対一性能、加工撃破性能っていうのを生かしにかかってくるだろうっていうところをリサンドラで封じ込める。的確にハープ選手、スティール選手がファイトが起こるところに寄っているっていうのも大きいですよね。さあ、ドレイク前、ドラゴン内力は残り半分ほど。おっと、ミッドレーンでエハロンがアルティメットを使っているぞ。さあ、ドレイクを取ったのはデトネーションフォーカスミーです。さあ、ここから集団戦、バーニングコアがエンゲージ狙っていきますが、ハープが生還。いや、さらにはこれレイファーキーとユタポンの 1V1 レベル勝ってるのはレイファーキーなんですが、アルティメットまで使われて追い返される形になりました。しかもトップではずっとエビ選手が、はい、プッシュの状況を続けている。結局さっきの採用のローテーションもそうなんですけど、まあ、ヘラルドタイミングでボットにジンクス育てないんだったら採用もアルティメット打ちに行くだろうってことで、ほとんどもうエビ選手は無視してタワーを打ってますし、採用の突撃を警戒できるようなポジションを取っていた。今回のドレイクに関しても、まあ、序盤で有利作りたいんでしょということで、バーニングカーの採用の動きに関してもエビ選手はフル無視でスティールだけ狙っていく、うん、実際スティール成功したっていうのはもしかしたら想定以上の戦果かもしれないですけど、基本的にはもうフォーカスミーがバーニングコアのプランを予測して全てその先を行ってるように、ここまでのゲーム展開は見えますね。ゴールドにも現れてますよね。全てのレーンにおいてゴールド勝ってる、デトネーションフォーカスミーと、グローバルゴールドを見ても6000ゴールド、この段階でデトネーションフォーカスミーが有利、築き上げてます。2コアまでできましたね、ユタポン。まあ、これはやっぱりバーニングコアが、はい、丁寧なチームだからこそこうなってるっていう風に言えると思いますね。セオリー通りすぎるっていうことですかね。まあ、この時間帯にやるべきことを必ずやってるんですよ、はい、しっかりやらなければいけないことをやっているからこそ逆に
フォーカスミがそれをしっかり予測して対応しているということですね。そうメガナーにはなったがエビが捕まる。フラッシュを使って距離を取るがアルティメットも使ったエビブリンカー残してやります。ちょっとツモシーンはわずかに間に合わず、おただまだ追うか。フラッシュダイスも使った。しかし2人にスタンを返して岩を投げる。破滅ののはスローだ。イグナイトのドットダメージは入ってディストーションでラストヒット。ダイスが強引にですが入れていきました。1キル獲得、キャッチ成功バーニングコアです。ここもやっぱり丁寧ですよね。同じ同数以上で当たると勝てない、はい、ヘラルドファイトは絶対にできないので逆サイドのエビ選手を狙いに行く。これがやっぱり鉄板の動きでバーニングコアもそれをしっかり分かっているのでボトルに仕掛けている。こういうところの丁寧さがやっぱりバーニングコア象徴されてますよね、うん。ここでようやく成功したっていう形なんですけど、本当に正しい動きをしてるんですね。バーニングコアはずっと正しい動きをしてるんですよ。ただデトネーションを置かずにそれを全て企画に返していくと。読みの部分でもそうですし、さあ夕日すぐにクレンズアルティメットは解除したが、足後ろからのこのスティールの仕掛け、これにはどうしようもない、うん。まあ、ここまでの有利っていうところが響いてますよね。あとはハンドスキルの面でも、まあ、細かいストップウォッチの使い方とかっていうところですよね、うん。ここもやっぱりいい仕掛けですよね。エビが戻ってくるところを待っているフローレス。さあただエビが体力を削られているダイスに仕掛けていきます。タワー取りましたが、こうなるとフローレスとエビの 1v1 になる。エビはレベル10に対してフローレスはレベル10。メガナーにもなる。岩を投げてこれはフローレスフラッシュで避けました。そしてダイスがなんとか援護を入れて逃げ切りましたが、あただデトネーションフォーカスミーのメンバーが駆けつけてくる。テレポートは許さない。エビがキル獲得。さらにはスティールがフローレスを見つけています。レイファーキーがカバー、さらには藤本も来ていますが、ゼニスブレード藤本反転スティールをノックアップで動けないようにして人数有利で押し切ったバーニングは、しかし今度はヤハロンとユタポンだ。ヤハロンがまずはフローレス、そしてエビもやってきて藤本を打ち取るのはユタポン。ヤハロンのアルティメットがここで上がってレイファーキーにスタンを入れていきますが、ちょっとツモシン、レイファーキーは生還。しかしデトネーションフォーカスミー結果的には集団戦で大勝。まあここまでのゴールド差が響いてますよね。あとはストライドブレーカーの選択も相まって、はい、エビ選手がもうこの春ブレーカーストライドブレーカーちょっと強すぎますね。2対1お構いなく返していきました。うーん、まあ移動速度増加の効果とあとはスロー展開して相手を引けないようにするっていうところが綺麗に刺さったファイトでもありましたね。ここのダイスの判断も決まれば面白いというシーンでしたが見逃さなかったですね。見逃さなかったですね。いやでも本当に恐ろしいですよね。相手の仕掛け一つ一つに対して的確に、うん、読みを入れていくこととカウンターしっかり入れていくことが正確に行われているチームなかなかないですからね。バーニングはもうなんかそう一つのことに固執してるわけじゃないんですし、ずっと時間をかけて1分2分、固執し続けていてファーム差がついているとかっていうわけじゃないんですよ。実際その CS さんのところで見てもボットレーン崩されたところを除けばしっかりトップレーナーミッドレーナー追いついてるわけで、うん。ただやっぱり瞬間瞬間の反応がフォーカスミーの方が上回ってる。なんというかもうフォーカスミーの自力の高さを象徴する試合みたいになってますね、はい。いやここもバーニングアウトは手出せできないですから、ドラゴンとは逆サイドのトップレーンこうして構えてるわけですね。そうですね、まあ、ドラゴン獲得はデトネーションフォーカスミートップレーンに3人集まっていますが、エビは警戒してタワー下に姿をなかなか出しません。ポットレーンにカウンター来てないのがそもそもおかしいのでこれは警戒しますよね。ちょっともう無理やり1対3して時間稼いでもいいかなっていうぐらいの差はついてますけど、ただここは冷静にいきましたね。さあヘラルド召喚して月光の祈りは3人にヒット。ヘラルドのタックル、夕日の体力が削れた。それを見逃さずにスティールスペクターゾーンスロットで持っていく。1キル獲得に成功。キャリーがいないぞバーニングコア。横からダイスがバックラインへと入っていこうとしましたがそこも抑えているデトネーションフォーカスミー。3キル獲得、さらにはエビがテレポート。レイファーキとフローレスを完全にゾーニングしています。その間にボットのインヒビターの破壊、さらにはネクサスタワーの1本目。どんなのゲームエンドまで見てますよ。なんか残り10秒間に合いそうです。デトネーションフォーカスミー、
あ、ネクサスがむき出しになりました。このネクサス全員生き残っているデトネーションフォーカスミーが破壊して、バーニングコア対デトネーションフォーカスミーはデトネーションフォーカスミー勝利となりました。いや本当にちょっとこのチームが負けるところが想像できないなっていうぐらいの試合を見せられましたね。なんかそうですよね、なんかちょっと、うん、言葉にできないような完璧なゲームを見せられたような気がします。バーニングコアとしても目立ったミスは一つですかね、はい、ヘカリムがボットレーンサイド来ているのにもかかわらずちょっと自分たちが不利な状況で仕掛け続けてしまって、うん、眼光をもらってしまった。あそこは確かにバーニングコアも修正しなければいけないポイントかなっていう部分ではあると思うんですけど、はい、それ以外のところは要所要所でやっぱりゲーム展開に応じてやらなければいけないことっていうのを的確にやっていた。ただやっぱりその序盤の一つのミスで起きたズレっていうところをフォーカスミがついて、この状況ならもうこうするしか選択肢がないでしょって言わんばかりのカウンターをどこにでも仕掛けてましたよね。さあ最後の手段戦リプレイになりますが、まあここもユタポンの月光の祈りからスタートしてきましたけど、これゲームエンドになるんですね。いやすぐさまスペクターズオンスロートで追いかけて、でカウンターで入ってくるであろうルブランに対してもしっかりリサンドロが対応、完璧でしたね。本当にちょっとフォーカスミーと対戦する上では、うん、ワンミスも許されないんだなっていうのがよくわかる試合でしたね。それこそこの試合はそのレベル1の動きで、うん、バーニングコアがスリーバックコントロール綺麗にいってましたし、はい、有利を取ったかなって思えただけに、そうなんですよね、そこからのゲーム展開デトネーションフォーカスミーの返し方、うん、際立ちましたよね。際立ちましたね。いや本当にちょっとこのデトネーションフォーカスミーこのシーズンもう全勝でいってしまいそうな、いや本当にそう感じさせる試合だったと思います。まあ、バーニングコアとしても悪くはなかったんですけど、うん、まあ、ドラフトでちょっと狙いが、はい、まあ、見えすぎてしまったっていう部分ですかね、強いて言うなら、はい、もうそれほどまでにゲーム内の動きはバーニングコアもあのボット眼光を除いて洗練されていたと思います。ただちょっとその上を行きましたねフォーカスミーが。ということでこちらデトネーションフォーカスミーは今回も非常にいい勝ち方をしたわけですけれども、ゲーム3の MVP 選手投票現在行われているということで、ちょっとこれ難しいんじゃないですか、誰 MVP にするのか、全員良かっただけに、まあ、そうなんですよ、はい、全員良かったんでこれちょっとかなり難しいですね、はい、ね、こちらの投票の方もよろしくお願いいたします。さあ続いては本日のラストゲームになります、ゲーム4福岡ソフトバンクホークスゲーミング VS V3 スポーツとなりますが、一度インターバルに入らせていただきます。それでは一旦失礼いたします。